フォルスラコスは、新生代中心よのパタゴニアに生息した、絶滅した、肉食性の飛べない鳥である。模式種は、フォルスラコスロンギシムス。最も近縁な原生鳥類はのガンゴドキカである。ソリンや草原を生息域にしていたと考えられている。背丈は2.5メートルで、体重130キログラムと推定されている。巨大な頭骨は60センチメートルに達し、 先端がフック状になった強力なくちばしがあった。くちばしと足の鍵詰爪の構造から肉食性であることが示されている。フォルスラコス頭骨1887年にフロレンティーノアメギノが化学骨を主に中心予中期にあたると考えられているサンタクルス層から発見し、異跡上飴の哺乳類としてフォルスラコスロンギシムスを初めて記載した。 俗名は、おもつという意味のギリシャ語の単語、ホロスと、ボーロ、シワを意味する、ロッコスに由来し、シワが入った、化学骨を反映していると見られている。本来の語源がもはや不明であるため、口語で、ラグシーフ、さらに、枝を意味する、ラッケスに由来すると仮定して、ブランチホルダーと呼ばれることもある。種商名は、ラテン語で、非常に長いという意味を持ち、 これも下顎についての研究である。ホロタイプ標本はその科学 MLP-118。ML 1889年にはアメギノが学名をより文法的に正しいホロラコスに改定したが、すでにこの名前は別の生物が優先形を持っていた。1891年にホルスラコスが鳥類と判明し、化石は アルゼンチンのサンタクルス州サンタクルス層及びモンテレオン層から知られている。ありがとうございます。